ゲームのキャラクターたちが繰り出す技の数々。本動画はそれらを現実世界の達人に再現してもらう企画である。宮城県仙台市、人口約109万人、東北地方最大の都市である。はい、ここはどこですか？今回はですね、前回の動画面白かったので、はい、撮っていこうということで、今回はちょっと奮発していただいて、仙台にまあこうやってというわけで仙台を訪れたリーサルプラン一行。今回は鉄拳に登場する風間流の源流を探るべく合気道の達人のもとへ。風間流の技ってパッと見ただけだと、どこをどうやって投げてるって分かんなくないですか？その辺を今回はお聞きしていこうということなんですけれども、はい、ちょっと我々だけで不安だと。やっぱゲームに詳しい方を達人を呼ぶってことですね、ゲームの。達人にはやっぱ達人を掛け合わせたいということで、今回はスペシャルゲストにお越しいただいております。タブゲーミング所属の佐古選手です。お願いします。お願いします。はい、こんにちは、タブゲーミングの佐古です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあ早速入ってみますかね。はい、はい、じゃあ行ってみましょう。道場は広々としており、入り口には数多くの門下生の名前が刻まれた木札が掲げられている。道場に入る際、作法にのっとり礼をする3人。お願いします。お願いします。はい、ということで今回の道場の方にすぐやってまいりました。はい。なんというかこの道場のね、緊張感ももうすでになんかやばい感じが清らかな雰囲気といいますかね、ピリッとしてる。ピリッピリッとしてる。はい、ということで、早速本日、コラボさせていただく合気道の先生、白川隆二先生にお越しいただきたいと思います。先生、お願いいたします。お願いします。お願いします。こんにちは、白川隆二と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。今回の講師である白川隆二先生は、東北最大の会員を有する合気道新武連成塾の道場長。先生の華麗な技は海外でも高く評価をされており、毎年世界10カ国以上から招聘を受け、1年の4分の1は海外指導に赴いている。また YouTube の登録者数は40万人以上、 SNS の総フォロワー数は70万人以上。さらに2023年に角川より書籍「美しい合気道」を発売しベストセラーになるなど、今世界が最も注目する合気道家である。はい、ということで、では早速ですね、合気道とはというところの説明を方にお願いできればとはい、わか思います。りました。合気道はですね、ここの写真が飾ってあるんですけど、はい、上島森平先生というんですけども、上島森平先生が日本古来の古流柔術だったり、剣術、それを研鑽して組み合わせ、さらに独自の調和和合争わないという理念を盛り込んだ武術となっております。だからその調和とか和合争わないというのが入ってるっていうのは、すごい大きな特徴でもあるんです。普通でしたら相手を倒すのが一番じゃないですか。そういう技ももちろんあるんですけど、その根底にある理念っていうのは、この調和和合争わないっていうことではあります。武道って聞くとこうまだなんかこう倒すみたいなイメージそうだった。使い方によってはもちろん倒せますけど、その目的に稽古してるわけではないので、古流柔術の技が入ってたり、あとは剣術の剣の動きとかが入っているので、本当に日本古来の柔術の動きとなっています。それで剣に。そうですね、剣や武器技も出てきているということなんだと。だから剣の技もあるし、武器の技もあるし、そういう体術、関節を決めたり、押さえたり、投げたり。鉄拳の飛鳥もどちらかというと攻めない方が強いキャラクターですからね。そうですね、受ける感じの逆に守って戦うキャラクターなので。そうなんですよ。そしたらもう合気道の理念が出てます。そこでのそのコンセプトにそういうの入ってるわけじゃないですね。ガンガンこうやってパンチを低くしてたら合気道じゃないですよね。実演していただく前に先生に風間流の技をお見せする一同。もちろん先生は初見である。いかがでしょうか。初めて見るんですけど、これは
円の動きが入ってますよね。今あ、でも打撃もありますね。ああ、なるほど。まさに入身合気道の体さばき入ってます。お、これまさに合気道ですよ。この動きですか。でもちょっと名前が合気投げ。合気投げ。これも合気道まんまの動きですよ。相手の体の側面から使うんですか。そうですね、側面。そう、合気道の動きでも側面に入る。あ、そういう動きありますあります。足技、それは合気道ではない動きですけど、でも入りがちょっとでも合気道ですよ。あ、これ腰投げのちょっと変形バージョンで合気道。お、これまさに合気道体さばき、円を描いての動きです。あ、丸い円の動きを使ってます。合気道の円。あ、えぐいですね。これ肘を使ってますけど、これ合気道のちょっと応用技で。応用技。あ、なるほど。抑え技。かなりちょっと上に。お、あります。ちょっとエグすぎますね。危険すぎますね。これがちょっと別のキャラクターになりまして、さっきのキャラクターのおばさんに。でも入りが合気道の入りになってますね。入り身っていう入り、それから。これもすごい合気道でも入りは合気の入りです。まあちょっと合気道じゃないのが一瞬。投げ技に対するカウンター。でこれ捨て身が入りましたね。柔道のようなまさにこういう柔道ですね。あ、合気道ですよ。四方投げ。ちょっとアレンジ入ってましたね。あ、そうなんですね。今アレンジ入ってました。ちょっと違う。普通の四方投げじゃないです。あ、でもこれも合気道の、はい、合気道の道の。これまさに合気道の超高等テクニック。連続技です。はい。面白い、見合いっていう名前ですけどね。面白いですけどね。受け身上手ですよ。ちゃんとした合気道の受け身取れてます。そうなんですね。でもこの合気道の技本当に含んでますね。これは理念だけじゃなくて合気道の体さばきと投げ技が入ってびっくりします。びっくりしました。実際にそういう技名があるんですか。技名が違うのもありますし、ちゃんと合気道の技名で技が合ってるっていうのもあります。なるほど。ちょっと解説できたらと。ぜひぜひ。はい。でもこの動きは本当に合気の動きかなり結構クリエイターの方深く合気の研究されてると思います。なるほど。ちょっと先生から見て、この3人の合気道というのは上手なんでしょうか。まずですね、受け身上手です。受け身が受け身すごい上手。これだけえぐい投げ技なんですけど、綺麗に受け身取ってるんで、多分あまりダメージないと思います。もしこれが失敗してしまったら腕とか折れてるんですけど、いい角度で受け身取れてます。そうなんですね。受け身も上手です。本来だったら一撃で終わってる技も、そう受け身、そうこのぐらいのダメージですそういうことなんですよ。多分これ本当の投げ技だったら一発で終わるんですけど、受け身が綺麗なのでダメージが最小限に抑えられてます。あとはですね、通常の合気道よりかなりえぐいです。厳しいです。なるほど。厳しいですね。普通にやってしまったらちょっと後頭部とか肘関節壊れる動きをやっぱうまく受け身で逃がしてるっていう感じですかね。でもこの合気の動きはできてます。なるほど。ちょっと解説見ててちょっとテンション上がるぐらい合気道の技が出てましたね。本場の人にそう言ってもらえるのはね、嬉しいです。ちょっと説明したいと思います。はい。はい。ではここからですね、白川先生に技の実演の方をやっていただきたいと思います。はい、わかりました。で、さっき気になったのがですね、最初技の前に構えなんですよね。飛鳥さんの独特な構え。合気道の構え。普通にほら、ファイティングとかだとこうボクシングとか空手でもこういう感じですよね。飛鳥さんの構えがこうなってますね。そうですね。足が。そう、足と手がこう特徴的ですよ。こう横に。そうなんですよ。これどっから来てるかっていうと、実は先ほど合気道が日本古来の柔術と剣術から来てるっていうことで、この剣の構えから、この剣を構えた状態、これ剣の構えです。それが剣がない状態でこう構えたので、こう飛鳥さんの構えになったんですよ。なるほど。剣を持っているっていうことを想定して構えます。これが特徴的な構えです。本来だからこう剣をこう打ったりする動きなんですよね。こう相手にそれを剣持たないで剣持たなくても構えがこうそこの構えが飛鳥さんの構えにつながっている。面白い。構えから結構もう合気道。そうなんですよ。はい。ですからもうちゃんとクリエイターの人が研究してちゃんと
合気道のキャラになってます。はい、では最初に再現したい技は先ほど見た合気投げという技を再現したいと思います。合気投げっていうんですけども、実際に合気道では入身投げという技なんですよ。技名が違う。そう。そして通常の入身投げとはまた違うので、まず最初にちょっと私の本当に普通の合気道の入身投げを見せたいと思います。まずは先生に通常の入身投げを披露していただく。これが入身投げです。ゆっくりやると入りやすい。切って相手の腰を切って、首に手を当てる。そして起き上がったところを首に当てて、これが合気道でいう入身投げという入身投げの状態なんです。で、今の飛鳥さんで入ったのが、まずここで相手を上げて、腰を切る。これだけで相手の状態が下がる。そう、腰を切る。で、さらに斜め、手を当てて、首があります。で、ちょっとエビリはこう手に当ててます。ゲームで当てて、そこから下にこれが叩きつけて、こういう動きがあります。もう一度いきますね。最初に腰の筋肉、パッと腰を切る。ハスに入って首に手を置きます。斜めで崩す。そして首に手を当てて、そのまま戻す。これがゲーム。それを一瞬で。そうなんです。実際に見比べてみよう。ハスに入って首に手を置きます。斜めで崩す。そして首に手を当てて、そのまま戻す。これがゲーム。先ほどご覧いただいてすぐに再現すごいですね。でもこれ合気道の応用の技なので、見ただけで再現可能です。すごいな。ちょっと受けてみませんか。どういう感じか。はい。俺行きますか。安全な。もちろんゆっくりやります。最初の体さばきだけ、これがこういうふうに、これがなりますよ。なりますよ。そこで、斜めで崩れたところに手をパッと当てて、で下に抵抗できない。それは飛鳥さんがやってたんですよ。なるほど。これは危ない。かなりの応用なんですよ。崩しがたくさん入ってるので、まず普通の人だとここでバランス取りにくいと思うんですよ。ほら、これ取れてます。そこでも受け身の人は上手だったので、バランスを取って。で、次、そう、斜めでここで普通は終わりなんですよ。でも、鉄拳の受け身の人ちゃんとしてるので、起きてきて、はい。そして3回目で、この首に手を当てる。その、だから一番最初に説明したように受け身の人が鉄拳の受け身の人がしっかりできるから一つの投げに見えるんですけど3回の崩しが入ってる。3つの投げが組み合わさってて一つの投げになってる。食らってみたら半端ないです。びっくりしますよね。いや1回目の投げでもう何が起こってるのか分かんないぐらい振り回されちゃう。これがまさに円の動き、こう回る動きなんです。はい、では次の技は型抜きです。はい。で実際には三強っていう技ですね。これは本当そのままでした。ただ入り方がちょっと特徴だったので、特徴的だったのでちょっと説明したいと思います。お願いします。入り方って面白かった。上げてからここで3決めが入ります。決めてから潰せなくてさらにこうひねりをひねって関節決めて、もう逃げれない。関節が決まってますのでもう一回いきますね。こう入ってグッと3この形決まってから潰せそしてもう一回いきます。入ってこれが型抜き。合気道で言えば三強っていう感じ。実際に見比べてみよう。
これもぜひ体験していただければだいぶ苦しいので。もげないです。そこからでいきますか。いやでも、いや、ここから、はい、ゆっくりやる、もちろん怪我させないように。はい。はい。はい、こうやっていきます。これはもう傾き、この状態になってこれで、はい。でこれがですね、ゲームでは掴まれた状態でも同じなんです。掴んだ時に、こういう。なるほど。結構きます。もう、それから、こっち向きしか動けないです。これ本来は、逮捕率ですよね。なるほど。逮捕率。俺の逮捕することもできます。コントロールする技なんですけど、それで、今度ゆっくり、つないでに。これだけでも大ダメージなんですけど、さらに、ひねりがくる。新人型。そう、新人型にもいいです。これなんですよ。それをものすごい速さで痛い。手の関節がこんな風に曲がるのかなんで。それをものすごい速さで松子さんはやってたんですよ。はバンパンサン。い。決められるときに体をこうやって逃がすじゃないですか。はもうそのやっぱ動きを読むっていう。読みます。あとは関節の柔らかさも重要なの。関節硬いにものすごい痛いので、だから受けの鉄拳の受けの人たちに柔らかくて柔らかくてやると。これもですね、ちょっとこうしてきて。だからこれも一つの技に見せかけて、ここで一回、まず決まる。で次が3つ目。で、また3つ目。3段階に決まった。一つの投げ技に見せて3回決まったんですよね。ここから。ここで1、で、2、で、3っていうふうになった。すごい。その速さがで、飛鳥さんをやる。はい、では次解説するのは四方投げという技です。四方投げはまさに合気道の代表的な技で、その名前の通りでした。ただやっぱ飛鳥さんはえぐいので、ちょっとアレンジ入ってたので、やっぱ違うんですね。ちょっと違います。ちょっとさらに普通の塩投げよりえぐかったので、ちょっと説明したいと思います。じゃあ2パターン教えてもらっていいですか。そうですね。まず普通の塩投げちょっと見てもらえますか。はい。普通のじゃあ塩投げ。これが普通の四方投げ。この合気道の丸い動きが。円が。そうです。円の位置。で、じゃあ飛鳥さんバージョンいきます。これ飛鳥さんバージョン。どこが違う。なかなか見ただけでちょっと分からなかったですね。まずちょっとゆっくり四方投げから説明していきます。はい。お願いします。四方投げっていうのは相手の中を、この相手の腕の中をくぐって肩を決める技。なるほど。はい。それで肩が決まってるのでもう倒れざるを得ない。はい。ちょっと受けてみると。はい。肩関節を決めた投げなんですよね、四方投げ。なるほど。で、ここを見ると、この感じなんですよ。でも、確かに、向こうこうやってる。そうそう。で、後ろに倒れます。しかも、絶対こうなる。そう、転がりますよ。はそして、なんで、あれ、受け身の人飛んでましたよね。飛んでるのはこういう角度で。だったので、くるんと回って。真下じゃなくて、角度を回したので、くるっと。なるほど。こう回す。はい。偉いです。そうなんですよ。なるほど。で、私がやったバージョン、合気道 A の動きもあるので、直線じゃなくて回る。回ってから、で、飛鳥さんバージョンはですね、実は入るときに肘が決まってます。この肘。肘決まると、相手が前に行きます。前に行きます。で、その前に行くんですけど、同じ方向に一瞬だけ体を、私も一緒に同じ方向に力をやるんですけど、反対に。すごい。これが飛鳥さんバージョン。かなりえぐいです。反対側ちょっと。こう肘を決めて相手を前に押し出します。それだけで普通はもう、これだけで普通は。だけど、そこから相手が前に出てくるところを逆に私はこっちに向きます。これ飛鳥さんバージョン。実際に見比べてみよう。ちょっと受けてみるとびっくりします。いけますか、びっくりします。それいけますか。
飛鳥さんバージョンはまずここで関節基盤が入っているのを前にクッ、はい。ここが崩れてます。これかなり苦しいですよ。これも一つの技なんです。前に行きますよ、ね。前に出ていきます。で、前に行くのに、こっちの人は後ろに。これやばい。かなり危険なんですよ。死にますね。ここでちょっと受け身、ぜひ彼の受け身をします。きれいになります。子供の頃から先生に教わっているお弟子さん方なので素晴らしい受け身の技術をお持ちである。ぜひ鉄拳の動画で見てほしいんですけど、はい鉄拳の受け身の人も今と同じ回転してます。なるほど。力を流すために。そう、くるっときれいな回転してるので、はい最小限のダメージになっています。すごい。これが四方投げです。素晴らしい。ありがとうございます。で最後に紹介したいのは今日のハイライトになるんですけども、はい利合という技です。いや、利合です。利合ってわかります？わかんないです。利合っていうのはそもそも技の名前じゃなくて、はいその道理、道筋、はいこうなるよっていう理由が利合、武道用語なんですけど、利合って言います。で、それなんですけど、は合気道の技のミックス技でした。あ合気道の技の組み合わせだったので、いちょっと紹介します。でも利合でまさに道筋こうなるよっていう動きなんですけど、今日やったこう3キロっていう動きがこれ入ってました。あ、一番最初に紹介した鉄拳でいう型抜きが入ってます。は型抜き。い。傾き。はい、ちょっとゆっくりしていきますね。最初にぐぐっと型抜きが入る。はそれでこれで決まってるんですけど、さらに回って小手返しっていう合気道がある。だからこう連続技でつながってるので、こういう道筋があるよっていう利合なんです。そういうでこういう名前になったと思うんですけど、ここからじゃあ再現すると、はい。バッと当てに入る。入る。でこれ入る。これが飛鳥さんバージョン。なるほど。かっこいい。入った時に、くぐる時にバッと当てる。でこれ入ってます。ですごい。これは飛鳥さんがやってますね。流れる。実際に見比べてみよう。くぐる時にバッと当てる。でこれ入ってます。ですごい。これは飛鳥さんがやってますね。流れる。流れる。でどんな利合かっていうのはちょっとぜひ体験していただいてつながってきますね、今日。はまずこの最初にやった型抜きが入るんですけど、それの前にこう当て身パーンって入って、当て身をすることで注意をそらす。これで倒すわけじゃなくて、ダメージを与える、あるいは注意をそらして、その間に、そうすると型抜きが入ります。でここで型抜き入ってるんですけど、飛鳥さんパンチしてます。ここでそう入るときに入った関節を決めながらの当て身を。ここがもう飛鳥さんのすごいところで、入るときにちゃんと当てる。で関節を決めてからもう一回当てる。でさらにこう動きますので、こう動いたところを中に入る。でさらに小手がしてくる動かして。この連打を飛鳥さんは利合という名前でやってたんです。これは知りますね、マジで。はい。視聴者の方です。ここまでしまうかもしれないんですので、一応申し上げるんですが、ジュンさん。あ、こっち13なんですね。飛鳥さんのおばさんに当たる人ですね。じゃあやっぱ飛鳥さんよりちょっと難易度が高い技やってるように見えましたね。ああ、なるほど、なるほはい、そういうこと。あ、そうか。じゃあ、潤さんもかなりの合気道使いですね。あ、これ連続技でさらに難しいので、ど。難易度が高い。難易度高いです。あ、じゃあもう潤さんの技すごいですね。パッと回る。で、止めて、決めて、で回ってる最中に戻る。そして、キック。面白い。潤さんかなりエグいですよね。エグいですね。そうこういう連続技だから合気道の習熟度が高くないとこんな連続できないですよ。決めてパンチってやばい、やばそうです。ちょっとやりすぎですよね。ちょっと潤さんの方がやりすぎですよね。入れれないです。でも技の精度的に技の難易度的にはかなり高いです。世
ひね、豊間さんも受けていただければ。めっちゃ素人なんで、本当にイージーな感じで。ゆっくりやります。でもこう流れがあるので、こう動かなきゃいけないというのは利合なので、まさに利合を感じてください。はい、わかりました。ここからふって注意する。で、決まるんですけど、あっちにが。はい。そっちに動いてる。で、最後に。これすげえわ、本当に。そっちに勝手に動いちゃう。動いちゃう、勝手に動いちゃう。動かざるを得ないっていうのは利合なんですよ。もう一回見ていい？ちょっと癖になりそうだね。必ずやるところをくぐって。これ本当体が勝手にこう動いていく。すごい。これが利合です。はい、では最後に私の合気道の技に利合を組み合わせます。ぜひご覧ください。通常の合気道の G 技といって連続の技でやるんですけど、利合で最後決めてみたいと思います。お願いします。最後、利合で決めました。はい、ということで、いろいろな技をもうお腹がいっぱいになるくらい紹介していただいて本当にありがとうございます。ありがとうございます。実際にこう合気道の技がたくさん組んでいたので、たくさん紹介したかったです。本当にゲームのままというか、むしろゲームよりすごいんじゃないかというような技も見受けられましたけど、でも、潤さんの利合とかもかなり難易度高い合気道の技なので、結構高等技術が凝縮したような、もうそれを本日見せていただいて大変もう幸福ですね、僕は。ありがとうございます。でも私も鉄拳エイトでこう実際にこの技を見て、興味湧いてきましたね。ぜひこういう技が、本当に合気道の技が使われてるみたいな、ゲームの中でも四方などとか、利合とか、傾きとか。その際は佐古さんに。お願いします。もちろん、よろしくお願いします。はい、ということで、ちょっと感想などを軽く話していこうと思うんですけれども、僕はですね、もう本当にさっき言った通り、先生の高等技術の凝縮を見せていただいて、もう幸せの至りですね。この企画をやってよかったなと心から思ってます。ゲームの技ってなんかこうちょっとファンタジー入りながら、ちょっと派手にしてるなっていう感じで、そっちの方がかっこいいのかなって思ってたんですよ。だけど実際にリアルで合気道を見て技やってもらったら圧倒的になんていうんですかね、リアルの方がかっこいいっていうか迫力あるなっていうのを思って本当びっくりしました。なんかもうね、リアルとゲームつなげるっていうか、もう本当にリアルがゲーム超えてっちゃってるなっていう感じをしました。本当にありがとうございます。ありがとうございます。そうですね。実際こうやって関節を決められて、ちょっとね、半信半疑というか、そんななんかうまいこと投げれへんやろみたいな感じで、ちょっとそういう気持ちで見てたんですけど、合気道っていうのを体験させてもらったら、もうね、逆らえないです。正直ね、びっくりしました。こんな世界が、自分の知らない世界がいっぱいあるんだなっていうのがちょっと感動して、いやほんまに来て、今日ね突発で俺が仙台に参加させてもらったんですけど、来てよかったです。ありがとうございます。本当こう決められると全くなんていうか逆らえなくて、逆らわないんです。その流れにもう身を任せるしかないみたいな感じになって、なんかすごいなって本当に思いましたね。それが利合なんです。利合なんです。それが利合なんです。まさしく。まさしく。ぜひ合気道の利合感じていただいてすごく嬉しいです。はい、ということで、実はですね、今回のこのコラボというか、リーサルプランチャンネルとコラボさせていただくのは、この動画だけではございません。ここでは鉄拳の、合気道らしい技を紹介したんですけれども、もっと純度の高い技をですね、白川先生のチャンネルの方で上がる予定ですので、ぜひそちらもご覧いただければと思います。ぜひ見てください。
最後は先生と今回ご協力いただいたお弟子さんたちのオフショットでお別れしたいと思います。白川先生、お弟子さん方、今回は本当にありがとうございました。